はい、じゃあ、ビットコーポレーションですね、519金間、はい、にありますビットコーポレーションの、ご紹介です。これはオフィスビルですね、はい、ちょっと雨で撮りにくいんですけどもね、はい、まさにここは金間通り、はい、ど真ん中です、そこがデイユホテルですね。で向こうに見えているのは建築中のロッテのビルがありますよね、はい、ここの金間のこの一角ですね、この通り沿いに立つビットコーポレーション、はい、今から、中のね、オフィススペースが空いてますので、ご紹介していきます。当然こういう車のねこういった、通りがあって、で、車寄せがあって、で1階が、まあ、鉄コンバンクが入ってますよね。鉄コンバンク、はい、で、まあ、1階は、銀行のスペースがメインですから、はい、まあ、ここはもうテナントは決まってますけども、15階とかですね、そのあたりに、はい、空いてる部屋がスペースがあります。はい、まあ、ちょっとじゃあ今からそのフロアですね見ていきます。40平米台のですね比較的小粒の、スペースもあります。珍しいんですけどね、100平米、からの、区割りが中心なんですけど、そういったフロアもありますので、これから見ていきますね。はい、じゃあこれからオフィススペースですね、ご覧いただきます。まずエレベーターホールこんな感じです。左右に 2機ずつ合計4機ついてます。階数21階建てなんで、まあ、これぐらいで十分履けるかなという感じはします。はいはい、じゃあ、まあ、空いてるスペース、まあ、スケルトンなんでねこんな感じになりますよね。はい、だいたい仕切りというか間仕切りはやはりどこもそうですけど、この横の梁ですよね、梁の支柱から支柱の間、これでだいたい奥まで、手前から奥まで100平米ぐらいですね。この支柱単位でこちらとか、もしくはこの端ですよね、端になると、両側にこう窓がついてコーナーになりますから、とても明るくなりますよね。はい、ここの100平米とかっていうふうに、はい、区切っていただくというふうな区切り方ですよね。もちろん全部入れて、300とか300平米以上の広さにはなると思うんですが、どれぐらいのスペースが必要か、最低の区切りは100平米からというのが、ここビットコーポレーションの、まあ、仕切り、どこでも一緒ですけども、こういう感じですよね。はい、まあ、下に見えているのは、今日雨でちょっと視界が悪いですけども、金間通りですよね。はい、ここにあるのがもう今建築中のロッテのビルとデイユホテル、大ユホテルがありますよね。はい、この前韓国の大統領もここに泊まりましたが、はい、ジャイカさんが入っているこの、まあ、ダイハビジネスセンターもすぐもう目の前にあります。はい、今ちょうど高架をね作ってる最中でちょっと渋滞してますけども、はい、このデイユのまさに際に立っている、ビットコーポレーションのオフィスですね、こんな感じになります。はい、で、そうですね、はい、で今向こう側スケルトンの状態を ご紹介しましたよね。ああいうオフィスもちろん100平米区切りで切っていくんですけども、まあ、やっぱり中にすでに区切ってるフロアがあってですね、例えばちょっと韓国系の企業さんが入ってるんですけど、こういうところの例えば、こういうフロアですね、はい、これで45平米ぐらいです。45平米ぐらい。こういった、まあ、100平米まではいきませんが、もう少し小粒の広いところ、小粒の、オフィススペースでいいんですよという場合は、こういうスペースは空いてます。はい、ここもまあ珍しいんですけどもね。はい、この前のプライムセンターにも40とか、48とか、42とかあったと思うんですけど、ここもだいたい45平米ぐらい。こういったスペースがあります。はい、これ金間のまさにど真ん中ですね。そこがハンディレスコーさんのビルですので、まさに金間通りの、とこですけども、はい、こういうスペースもあります。で、まあ、ちょっとこの廊下の部分を挟んで向かい側にもあります。こちら側も40平米ぐらいですね。はい、なんで、まあ、こういうちょっともともとここも横の韓国の企業様が契約していたんですけど、はい、まあ、広すぎるんでね、ちょっとこう部分的にお返ししますよというのは、そんな感じで、生まれてきたスペースですね。はい、本来はこういう、ちっちゃなスペースは区切りはしません。いろんな事情があって出てくる
細切れのスペースがあるんで、はい、こういうところは狙い目かなと思います。はい、こんな感じですね。はい、共用部分は、こちらお手洗いですね。男性用と女性用があります。はい、ちゃんと定期的にこうチェックを入れて清掃ですね、しっかりやってるような感じですね。ただまあ、あのパントリースペースというかですね、それはないですね。はい、お手洗いがあって、ここでおそらく食器とかコップを洗うんでしょうね。はい、パントリーのスペースは残念ながらここにはありません。各フロアに一つずつのお手洗いが、非常階段の際にあるというこんな感じですね。